今日は皆さんに、そして皆さんに大事な大事な伝えたいことがありまして、これ言うのをすごい考えて、これを言ったらもしかしたら怒るかなとか、もしかしたらどんな反応するのかなっていうのもすごい不安の本当に不安な気持ちいっぱいで、今でも不安な気持ちすごいいっぱいなんですけど、まあ、伝えたいことがありまして、私のプロジェクト4年間2015年からですね始まったんですけど、いろいろあって何度も辞めたくもなって、何度も迷惑もいっぱいかけて、でそしてメンバーがどんどん増えていって、いろんな人に支えてもらって、島の人に支えてもらって、今4年目があるんですけど、ちょっとね、私もいろいろ考えた結果、屋久島プロジェクトを卒業させてもらおうと思ってます。はい、でも本当に屋久島プロジェクト大好きで、今までやってきたものが OB としてもう卒業生として関わっていきたいなって思って、まずどうしてやめようと思ったのか、まあ、卒業しようと思ったのかっていうのもいろいろあって、決して私に今回悪いのではなく、次なるステップしていいとかも分かってなくて、本当誰にも言ってないことなんですけど、実は今結婚を前提に実は今ね、結婚を前提にお付き合いしてる方がいるんですけども、といってもまだそんな長いわけじゃないんですけど、実は屋久島で出会っていて、まあその今相手もいろんな思いがあって屋久島に来て、で私もいろんな思いがあって屋久島に来て、で出会って、そこでまたいろんな話をしたんですよ。で今後自分たちの将来を考える時のビジョンを考えて、で屋久島で学んだことは本当に多くて、島の人の温かさとかすごいいっぱいいろんなことを学んだんですね。でももっともっと2人でやっていくには、また他のステップアップをしていきたいね。屋久島でこうずっといるっていうのも一つの案なのかもしれないけど、二人で今度は屋久島を飛び立って違う土地でこう築き上げていこうっていうことにして、本当に
考えてなくて、単純に夢にがむしゃらにって感じだったんですけど、でその彼とは2年前に会ってて、でも全くそんなことなかったんですよ、本当に今までずっと。でもなんか本当つい最近、なんかまあきっかけですよね、そういうのって。いろいろタイミングとか、おばさんになったでしょ。そうかもね。18歳の時の動画見てほしい。うん、変わったと思う私結構。いろいろまあ成長もあって、胸なんかでもまああって。薬島がそうそうさせてくれました。そうさせてくれました。いろんな人が支えてくれました。でもその屋久島で生かしたことを絶対に忘れずに、どこに行ってもその宝物は大事にして頑張っていきたいなって思ってます。応援します。あーよかった。これはでもそうっすよね、ひとまずおめでとうの、おめでとうだよ、そうっすよね、おめでとうっすよね。びっくりした、びっくりしたけど、いやびっくり、びっくりしかないっすよね。びっくりしたけど、二重でびっくりしましたね。おめでとうだよ。おめでとうだよ。お疲れ様でした。お疲れ様でした。そうだわ。おい、今俺カモリさんに言ったけど、そうだそうだ。そりゃ出るときは一緒だろ。そうだろ。結婚すんねやろか、自分が。そうだよ。びっくりしたけどね。いやー、びっくりした。4年間、私を支えてくださった皆様へ。最初屋久島に行った時、私自身不安がいっぱいで何度も逃げ出そうとしました。でもそんな時、皆さんの応援が私の背中を押してくれて、よし、まだまだ頑張ろうって思わせてくれました。だから私は思うんです、私が4年間頑張ってこれたのは、屋久島に入れたのは、支えてくださった皆さんのおかげです。本当に心から感謝しています。屋久島で学んだことはいっぱいあります。そしてプロジェクトで得ることができた一つとして、素晴らしいパートナーに出会えたことです。何よりもそれは応援してくださった皆様がいたからであると私は思っています。4年間屋久島での私を応援してくださって、心から感謝しています。これからも新しい道を頑張っていきたいと思います。